仕方ないでしょ。でも50じゃあここからどうやって進むつもりなの。私もあんたもさっきのモンスターの液体で武器を溶かされちゃったじゃない。怪我人もたくさん出てるんだから引き返すしかないし、何より団長がそう決めたの。ほら文句ばっかり言ってないで。はい。あんたまだって悔しいじゃん。せっかく50回アイズもそう思うでしょ。うん、団長どうしましょう。はそうだね、そうこなくちゃ。じゃあ行くよ。このバカゾネス、モンスターを怯えさせる。だってモンスターが逃げるなんて思わないじゃん。無駄口を叩くな。ここにはレベル1の冒険者もいる。急いで排除しろ。多分手分けして探すぞ。出会った冒険者には注意を促すんだ。ダンジョンに出会いを求めるのは間違っているだろうか。手に持つ一本の剣でのし上がり、響き渡る悲鳴、怪物の汚い方向、怪物は倒れ、残るは地面に座りほんのりと染まる頬。結論。僕は間違っていなかった。あの、え、大丈夫ですか。立てますか。え、ん、え、ん、逃げられたな、アイズ。あいつもあいつでよ、止まっ、ゲームデータをセーブするんだね。ベル君、次のショーへ進むんだ。さて、この資料を届け。エイナさん。ベル君。いきなり5階層まで潜るなんて。もうどうして君は私の言いつけを守らないの。ただでさえソロでダンジョンに潜ってるんだから、不用意に仮装へ行っちゃダメ。はい。冒険者も冒険しちゃいけない。いつも口を酸っぱくして言ってるよね。半月のレベル1の冒険者がミノタウロスに襲われて生きて、はい、とにかく無事でよかった。今度から気をつけるんだよ。あと血まみれで街を突っ切るのもやめようね。はい。それでバレンシュタイン氏のことだっけ。あ、
はい。ギルドとして教えられるのは公然、本名アイズ・バレンシュタイン、ロキファミリアの中核を担う女剣士。剣の腕前は間違いなく冒険者の中でトップクラスで、神々から授かった称号は剣の姫、剣姫。一人でレベル5相当のモンスターの大群を殲滅したこともあって、そのくらいは僕も知ってます。そうじゃなくて、趣味とか好きな食べ物とか、あとその、そもそも君はもう神ロキ以外の神から恩恵を授かったんでしょ。ロキファミリアで幹部も務めるバレンシュタイン氏とお近づきになるのはいろいろと問題があるの。はい。レル君。あのね、女性はやっぱり強くめげずに頑張っていれば。はい。さ、わかりました。魔石の換金を忘れないようにね。あの、エイナさん。ん？大好き！心配してほしいからって可愛いところがあるじゃないか。いえ、死にかけたのは本当ですよ。ミノタウロス。でもアイズ・バレンシュタインさんに助けられたんです。バレンシュタインさん本当にすごいですよ。あのミノタウロスを一発。ふん、そうかい。おじいちゃんの言ってた通り、ダンジョンには本当に出会いがあるんですね。まあそれは否定をしないよ。でも夢を見すぎるというのは。どういう意味ですか？あんな物騒な場所に君が思ってるような真っ白サラサラのキムス。だいたいアイズ・バレンシュタインだっけ？あんなに美しくてべらぼうに強い女を他の冒険者が放っておくわけないだろ。いいかいベル君、そんな一時の気の迷いなんて捨てて、君を優しく包み込んでくれる包容力に富んだ素晴ら。どうしました、神様。神様。いや、すまない。少し考え事をね。さあ、ステータスの更新が終わったよ。紙に写すからもう少し待っていてくれ。ほら、君の新しい。今回上がったのは、うわ、ミノタウロスに追いかけられたからだろう。神様、ここ。ん？ちょっと。ですよね。
Pick
ダメだよ。ありがとうございます。